It's ticking, time is ticking. イサム、カメラにちゃんと映りなさいよ。そう、寝ぼけてないで。おうじゃない。なんか映画の撮影会。Okay, this is. How many candles ですか？私今年はパイセックスできますように。Amen! 今のパス。Amen! はい、一発だぞ、一発。超楽勝使って超邪魔。いや、緊張してんじゃん。笑わせよ、笑わせよ。まあ、ラマーズやめようぜ。うるさいって。あ、消える消える消える、ほらキャンドルが。怖い。私のろうそくだってこうやって見ると可愛い。いやー、いやー、無理だもう、最悪。最後はちゃんとこうついてるし。代わりはエクストラ生クリームトッピングで。って言われても困るよね。何もうつまんでんのゲーム。全部同じだもんね。あ、誰もうケーキは作ってるの。そう。バースデーボーイ。Yes, you are. 本当はナイフ切ったもんね。で、ゲームもろうそく全部消さなかったんで、What was your birthday wish? 写真撮ってね。What I wish for world peace じゃないだろ。すごいね。ミスリバーと変わんねえじゃん。何笑ってるの？そんなに爆笑。面白い。そう、受けてほしい。本音で言ったんだけど。いや、本音で言ってねえやん。なんで面白い？なんで面白い？涙が出てくる。なんで面白いな。俺本当に I wish for world peace って偉いっしょ。じゃあ、ちゃん、ゲーム聞いて、ゲームさ、募金とかさ、最近さ、募金、聞いた？ゲームから。何募金？なんかね、コンビニの母ちゃんに感じないで、プロディコさんとかそういう俺開きな。ビバリーヒルズ90210。言ってね知らんねえ。かおりちゃんもただいまですね、カメラ回ってて自分がゲームに YouTube 乗っけると思うからそう違うよ、代わり意識してないだって代わり全然映ってないもん。超欲しかったの。あ、知ってるよ。お前が言ったんだろ。超欲しかった。違う、これ新しい新型では見てみ。スパークリングウォーターが俺より軽くてちっちゃい。じゃあお前本当はジュース買ってくる担当のはずだったんだけど、お前電話出ないからよ。新型となると違うんだ。ジュチュないの？これマジでね、これすごい歯茎に多くてすげえ長持ちしてね。いいね、語ってるわこの人。見てつか。それね、上に。うわ。何言ってんだお前。帰って受けて。お母さん下ネタで受けてるんだけど。これすごいの触ってみ。マジで超いいんだよ。超いいですかしかも。うわ。そう、サイレントモードもあるんだよ。もしあんまりそういうね音をね聞かれたくなかったら。2段階だってそう。そうだよ。3段階。